虫の音色のサンプリングをしています。湿度の変化によってかすかに金木犀の香りが届く時があります。秋が深まってまいりました。涼しくなってきたので、体を冷やさないように気をつけてください。本当に賑やかな虫たちの音がします。ありがとうございます。感謝します。愛しています。許します。嬉しい、楽しい、幸せ、ついてる、ついてる、ついてる。感謝します。今日だけは怒らず悲しまず感謝して業に励め、人に親切に。ありがとうございました。またねー。